バンバン言ってない。本能が比较有趣啦。他觉得吃朋友觉得好大是吧？哦，可以。那我觉得什么都喜欢吃哦，地瓜、苹果、萝卜。你看现在要吃苹果，我现在要吃胡萝卜、地瓜、地瓜。あ、出てきたよ、小松。妈妈，你要不要去那个下面？哪里？那个。好啊，那走吧，走吧。
可愛いね。まだあるよ。すごい。パンダもいる。猫ちゃん。あの橋登ってるから。なんかいるね、鳥さんが。いっぱい撮ってるし。